いつもトラブルばかりで申し訳ございません。一旦、切れてしまいました。はい。はい、復活しましたね。ということで、はい、復活しましたがですね、ここにたどり着いてくる方がどれだけいるかっていうのがもうわからない状況です。はい。申し訳ない。ここを気づくかな。ですね、マイクはつながってないかな。マイクがつながってるかどうか若干不安なんですが、あ、こんばんは。ありがとうございます。あ、来れました？すごいですね。ですね、一回切れてしまったので、もう一回ここからリスタートというわけなんですけれども、はい、カメラあっちですね。本当に、はい、ロングさんありがとうございます。こんばんは。こんばんは。どれぐらい本当ね、これ申し訳ない。いや。申し訳ない。はい、あ、虫コレさん、真城さん、いつもありがとうございます。ありがとうございます。はい、今日はですね、私のお客様でもあります。はい。はい、小林雄二です。はい。脚本家の小林雄二です。改めてよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。で、ま、どんな方かって、ま、プロフィールでもね、若干書かせていただいたんですけども、僕の方から本を出した方がいいですかね。ありがとうございます。当然、脚本家の方なんで、ま、ドラマとかアニメの脚本を書くのが、まあ、主なんですけども、はい、ちゃんと小説版とかね、そういうのを脚本家の方が書く場合も結構あるんですかね。はい、そうですね、書く人と書かない人がいますけども、僕は結構小説を書きたい人なので、脚本と小説、はい、まあ、いわゆるノベライズと言われるものも、ね、何冊も出してます。スマイルプリキュア、はい、プリキュアです。小林雄二先生だったり、はい、宇宙刑事ギャバン、ね、はい、ギャバンです。はい、ギャバン、はい、これご覧になられてる僕の YouTube って、はい、ちょっとね、見に来てる層が、はい、結構よくわかんないんですよ。わかんない。はい、番組によって全然違うんですけど、はいはい、まあ、主に多いのが25から35なんで、あ、そうですか。ギャバン、わかるかな。ギャバンはね、僕よりちょっと上世代がターゲットだったので、もうちょっと上なので、まあ、ここで知っていただければ全然大丈夫です。あ、本当ですか。はい、はい、本当、チャット壊れて、すいません。画面一回消えちゃって、申し訳ございません。はい、すいません。で、こちらがですね、こういった、はい、なんか、なんでしょうね。はい。ちゃんとした本も、ちゃんとした本で。いや、ちゃんとした本ですね、これはね。はい。はい。ちゃんとした本ですね。ですね。はい。ヒーロー、ヒロインはこうして生まれるって、ね。対談集ですね。対談集で、もう本当に、はい。そうそうたる。そうそうたる面々がいますね。だってこれはいい記念になりましたね。井上俊樹さんとか、はい、室伏源さんとかね。はい、小林靖子さんとか、はい、相川翔さんとか、はい、うわもうすごい、もう面々の中に。小林翔さんと小林対談を、はい、しました。で単に名字が一緒だからっていうことなんですよ。まあ、あと小林靖子先生は東映作品をいっぱいやってますし、はい、僕はウルトラをいっぱいやってきたので、まあ、ちょっと同じ特撮でも会社が違うのでですね、なるほど、まあ、その2人がっていう意図で対談しましたね。なるほど、はい、というのもありつつ、はい、これ去年かお年ぐらいですかね。そうですね、2年ぐらい前ですかね。奇跡っていうね、はい、映画になりましたけども、これは私の原作ではなくて、うん、ノベライズと言われるものなので、うん、映画を僕が、うん、小説に書き直したといいますか、書いたものです。あ、はい、そういうのをやってます。そういうのもね、いろんなお仕事があって、はい、で、改めて本当に来ていただいてありがとうございます。ありがとうございます。で、ですよ、はい、皆さんはどこまでね、脚本家のことをご存知かどうかわからないんですけども、はい、脚本家の方ってね、果たしてじゃあ食っていけれるのかいけないのかっていうのは今日はちょっと聞きたくて、小林、うちのお客様、もう長年、うちの本当にね、はい、事務所、僕税理士登録、税理士始めたのが10年前なんで、はい、本当に初期からなんですよ。10年前なんですね。10年前だから、それまで会計士しかやってなかったんで、あ、なるほど、税理士業を始めて、はい、うちの本当に最初期のお客様5人ぐらいの人のお一人なんですよ。そうだったんですね。今知らなかった、初めて知りました。で、僕今実は山田信也先生に、うん、この税理というか、うん、をお願いしてるっていう情報を今初めてお話してます。はい、あ、そっか、まあね、はいはいはい、どこにも言ってなかったんですけども、はい。で、普段ね、そんなにですね、言ってるわけじゃないですからね。まあそうですね。はい。こんばんは、先ほどの見えてますよという投稿の状況が来ました。本当ごめんなさい、本当ごめんなさい。うっかりしました。難しいね、YouTube 配信して。難しいですね。難しいです。で、そんなですね、小林先生自体は、はい、まあ、こうやって税理士に頼むぐらいですか、当然食っていけてるわけなんですよ。あ、いやいや、まあ、なんとか、はい、食ってます。だから、すごい、はい、すごいんですよ。食っていけてるってすごくて、すごいと思うんですけど、だから逆に言うと僕は、食ってる脚本家さんとしか当然お付き合いがないので、うん、はいはい、一般的にどうなんだなっていうのはすごくあるんですね。はい、
ちなみに小林先生がどんな方なのかっていうのは、はい、ウィキペディアプリントアップといっぱいいっぱいあります。まさかのウィキペディアですよ、ここで。もうウィキペディアやるといっぱいありますんで、ウルトラとかですね。はい、あの皆さん後で見ていただければ、はい、後で見ていただいて、もしくは今同時に、あの配信と同時に見ていただければ。あ、そうですね、はい。で、気になる作品があったら言っていただければと思いますね。はい、でも、はい、見てる層的には世代的に何なんですかね。ウルトラ、まあ、ウルトラマンはね、ここ15年近く、あの大半の作品に関わってきましたけど、ウルトラマンね、マックス、メビウスですね、はい、センターの激レンジャーとかですよね。はい、ね、皆さん、はい、皆さんの僕世代が分かんないんでね、なんともなんですけど、うん、そっか、オルトロスのいるとかやってましたね。あ、懐かしいですね。もうあれも10年ぐらい前になりましたね。あの、ジャニーズ副社長が出てたやつ、ね、はい。タッキーと錦戸くんのダブル主演で。ですか、錦戸くんだったんだ、そうなんですよ。うわ、今、じゃあジャニーズ副社長とジャニーズじゃない人っていう、すごい組み合わせのドラマの脚本もされていたという。そうですね。はい。二、はい、人がね、超能力で戦うというね。非常に今、まあ、戦った結果、はい、タッキーが勝ったんですか、はい、まあ、どっちが勝ちっていうか、そういう問題ではなかったんですけども、まあ、はい、そういうちょっと超能力ものでしたね。なるほど、じゃあ、その頃から2人の仲の悪さっていうのがね、あったのかどうか分からないんですけれども、MM さん、脚本家って名乗れば脚本家なのかなっていう。うん、まあ、脚本家ってどっから言えば 脚本家なのかな。例えば、弁護士は、はい、まあ、弁護士としての資格がね、いりますね、司法試験資格が必要な仕事ではないわけですよね、うん、脚本家は。はい、なので、まあ、脚本家ですって書いて名乗れば、まあ、脚本家にはなれるとは思うんですよ。うん、でまたそれで食えてるかどうか仕事になってるかどうかはまた別問題なんですよね、多分。全然わかんないんですけど、うん、脚本家って何人ぐらいいるんですか。いや、人数はもうね、全くわからないですね。ただ、例えば声優さんとか、予備軍に比べたら圧倒的にまだ数は少ないと思います。声優とか7万人とか言われますもんね。声優さんの数は、今、希望者も含めすごい数が多分いないです。すんごいいるっていう。昔は一昔前、声優1万人って言われたんですよ。はい、多分今もう7万とか10万とかいるんじゃないかな。そうですね。脚本家って、だってなんですか、はい、そういうざっくり人数って。ざっくり人数も全くわからないですね。でも多分、デビューしてる人の、はい、まあ、そもそも数も分かんないですけど、デビューしてる人の中で、それだけで専業で脚本家だけで食えてる人の割合っていうのが多分上位数パーセントなんじゃないかと僕勝手に思ってるんですけども。はい、じゃあそれ人数は何なんだよって人数がちょっと分からないんですけども。ちょっとマイクちなみに入ってます？入ってなかったら、入ってるか入ってないか、ちょっと、気になった方教えてください。で、そのまあ人数がもう分からない人数で食えてるのが数パーセントだ。そのデビューって何をもってデビューなんですか？で今昔はテレビとか映画だけだったじゃないですか。で今は配信のドラマとか、あとまあアニメにも含めると、アニメもね、配信だけのアニメ、はい、ありますね。作品の数自体、コンテンツの数自体膨大に今増えてるはずなんですよね。ってなると、デビュー自体はそんなに難しくないはずなんですよ。まあ、その昔に比べると、アベバとか、ネットフリックスとか、アマゾンとか、そういう配信とか、まあ、YouTube 配信。うん、まあ、そうですね。YouTube だけの限定配信の作品もね、ありますし、そういう意味では、脚本家になること自体は、デビューすること自体は、実はまあ、そんなに難しくないんじゃないかと思ってまして、うん。で、それで食えるかどうかって、またその先に、はるか先にあるまた問題といいますか。なるほど。そういうことなのかな。あ、そっか。食えるかどうかっていうね、話を先にしちゃいましたが、うん、まずデビューできるかどうかって言うと、デビューは簡単であると。まあ、簡単って言っちゃったんですけど、まあ、まあ、頑張れば、本気でなろうと思えば、別にね、作品を世に出すっていうこと。で、まあ、それでなんか、まあ、ある程度お金を多少もらうってことは、まあ、僕は難しくないと思う。できるんですか？ちなみにですね、うん、はい、まあ、その、受け情報にガセはないですねっていう、まあ、受けられてますけれども、はい、一応ガセがないという前提でいいんですか？はい、まあ、大体大丈夫と思いますけど。はい、なので、小林雄二さんのウィキを読ませていただくと、はい、日本大学芸術学部映画学科脚本コース卒業されて、2002年にアニメサザエさんで脚本家デビューと。うん、はい。これは何ですか？日芸に入ったら、はい、サザエさんで脚本書けるんですか？書けないですね。そうじゃない。日芸に入っても全く業界にはつながらないですね。はい。全く意味がないです。でも今、まあ、日芸って日本大学芸術学部の略なんですけども、はい、じゃあ日芸でも今教えて講師だったので、そうですね、ウィキに書いてない気がするんですけども、もう10年ぐらい実は、僕、非常勤講師で日芸で、自分が卒業した映画学科脚本コースでシナリオのゼミを持って教えてますね。あ、じゃあそこを別に卒業したからといって、はい、じゃあ脚本家の話が来るだけじゃない、じゃないです。まあ、ただ自慢はできますよね。
自慢してどれだけ意味があるかどうか分からないですけども、はい、そこから就職がこうなんかこうつながっていくわけではないので、はい、まあ、直接的には意味がないですね。僕も在学中からそうだったんですけども、大学にいても直接脚本にはなれないってことはすぐ分かったので、はい、その大学の外で勝手に自分でこうデビューするための人脈作りですとか、まあ、その学校の課題と関係ないものを書いたりですとか、そういったものを自分でやってたことが今思うとデビューにつながったかなと。それはあれですか、はい、サザエさんって、はい、じゃあ長谷川町子プロとかに行くんですけど、まあ、どこに行けばサザエさん書けるんですか。知り合いのプロデューサーに、はい、本当に英検っていうサザエさんを作ってる、英検ね、はい、カタカナの英検ね、制作会社なんですけど、その文芸担当の方を紹介してもらったのは、ある種きっかけですね。どうやって紹介してもらう、はい、まあでも、この業界の人たちにつながりたいと思えば、当時から僕インターネットがあったので、いろんな人とつながれましたし、仕事をしたい監督にも自分でメールを送ったりして、一緒に仕事させてくださいって言って、結構営業をしてました。メールしたら返信返ってくるんですか？この後っていうか、ちょっとしばらく経ってから書いた作品ですけど、ガローっていうね、深夜の特撮シリーズがありまして、あれの、パチンコにね、なってもずっと、10年ぐらいに金色で、ピンク、金ピカのやつです。あれの雨宮監督は僕自分でメール送って、雨宮啓太監督のホームページにメール送ったら返事があって、会いましょうって。それ、雨宮さん大好きです。まあまあ、そうですね。仕事したいですって言った。たまたま僕のデビューした初めての実写の深夜ドラマを見てくれさっていて、それで仕事がつながったりとか、初期の頃は僕自分で仕事を開拓して、まあ、なんとかやってましたね。すごいですね。はい、今さすがにそういうことあんまやんないですけどね、もうね。はい、ぶっちゃけコネとか必要ですものねって、まあ、そうなんですかね。まあ、何をもってコネというかにもよるんですけどもね、でもね、コネだけあってもね、実力がないと結局意味がないのでですね。なるほど。はい、まあ、そこを勘違いしてる人たちは、まあ、ダメなんですけどね。あ、そっか。コネと実力両方いるっていうことなんですかね。そうですね。コネっていう、まあそうですね。だってそうやって繋がることはね、誰でも頑張れば、メール送ればできるじゃないですか。でもデビューできたり食っていける人ばっかりじゃないっていうことは、やっぱりそこから先の問題だと思うんですよね。はい、で、まあ、デビューはね、まあ、いろんなコネとか、あと、なんか、賞レースとかあるんですか？コンクールとかは、なんか、多分コンクール、シナリオコンクールっていっぱいあるので、はい、それでデビューする人と、で、僕みたいに、まあ、そうじゃないルートで人脈を築いていったりして、業界に入って、まあ、デビューする人いっぱい、二つに分かれると思うんですけども、多分新人はね、いきなり、デビューするとなるとコンクールで大賞を取ったりするか、まあ、その僕もサザエさんもそうだったんですけども、はい、いきなり、じゃあ書いてくださいってならないわけですよ、当然。全く何のまだね、経験もほとんどない人間なので、プロットを1週間で10本書いてくださいと言われて、まあ、プロットってあらすじなんですけどね。サザエさんのあらすじを10本書いてください。あらすじを1週間で10本書いてくださいと。で面白いのを1本選んで、はい、それをまあ、作っていきましょうとしないようにっていう、そうですね。で、それを、まあ、課題を出されて、はい、まあ、本当になんか学校の課題みたいな感じ、レポートみたいな感じで1週間の締め切りに、ね、こうね、向かって一生懸命書いて、で、1本選ばれて、通ったのがデビュー作になりますね。そう、サザエさんの、はい、それ、なんかルール、サザエさんルールあるんですか、その、サザエさんはね、原作のこの話を使わなきゃいけないとか。うん、その後は基本的にそうだったんですけども、最初にコンペで挑戦した時は、もう、とりあえず自由に書いてくださいと。で、基本的にオンエアされてるものは、あれ、1話7分、はい、もう3本、1週間にやってますけども、はいはい、必ず4コマが、原作の4コマ1本は、1話の中に1本入ってるんですよ。うん、それはもうルールなんですね。まあ絶対これ見たことあるわっていうシーンありますもんね、サザエさんって。そうですね。で、その古典的なというか、その使いやすい4コマは何度もね、アニメの中で利用されてますので、何年かに1回多分使われてるはずですね。白箱では脚本家志望が弟子入りしてたけど、それってよくあるんですか？昔はありましたけども、最近はすごい減ってますね。誰々さんの弟子ですっていう人に会うことは、本当に減りましたね。まあ、で、小池和夫の弟子ですみたいな方、ね、まあ、そうですね。言ってましたもんね。クラスの方々はね、多分あと、長く教えてらっしゃいますしね。はい、はい。なので、お弟子さんとかいっぱいいると思うんですけども、今は多分ね、脚本家も、その徒弟制度みたいなものもあんまりないですし、はい、脚本家自身も僕もそうですけど、自分のことで精一杯になっちゃって、教えることもね、育てるのもなかなか大変だったり、まあ、あともうそういう時代じゃなくなってきたりとかしてるのもあると思いますし。うん、下積みの一番忙しい時は、月に何本ぐらい書いてましたか？月に何本っていうのがね、まあ、脚本、まあ、それね、和数によりますけども。でも今思うと一番大変だったのは、その1週間に10本
サザエさん書いた時ですかね、プロット。あ、一番最初の最初ですね、じゃあ。そうですね。で、なんかプロットって、書き慣れてなかったので、もうプロットって言いつつ、もうほぼ半分シナリオみたいなのも書いたんですよ。あ、セリフまでこう詳しく書いてあるような。なるほど。はい、チャーン、バブーみたいなことを全部書いて。そうですね。はい。まあ、かなり詳しめな、あらすじを書いたら、やっぱり結構大変で、すごいなんか寝てもサザエさんの夢が出てくるんですよ、夢の中に。そういう感じでしたね。まあね、まあ、サザエさんだからまだ明るい夢だとは思うんですけれども。すごいな。結構ね、いろいろ、なんでかな、日本脚本家連盟に入っていらっしゃるんでしょうかっていう質問があるんですけど。僕はね、入ってないんですが。日脚連って言われたとかね。はいですね。入ってる人の割合は多いですね。僕別にエージェント、事務所に入っていて、そこに、JCM さん、ね。そうですね。はい、そこに、いろいろ権利とか、まあ、二次使用料とか全部窓口になってもらって、契約の窓口になってくれてるので、そこに入ってますけども、日本脚本家連盟とシナリオ作家協会って大きな協会が2つ日本にはありまして、ね、大半の人はそのどっちかに入ってたりしますね。入ってると何かいいことあるんですか、はい、入ってると、まあ、その、例えば、二次使用とか、はい、著作権の問題でトラブルが起きたりとか、もらえなかったりとか、まあ、そういうトラブル関係の時に、大きな歴史がある組織なので、代表して、まあ、代わりに請求してくれたり、調べてくれたり、その著作権がとか、二次使用がどうなってるのかっていう問題を代わりに調べてくれたり。あ、なんか、まあ、そういう、はい、古き良き朗読名みたいな、ね。そうですね。はい。で、まあ、本当に昔の脚本家の、偉い方々が、一生懸命戦って作ってくれた会社というか、組織だと思うので、まあ、多分それが、今、脚本家の権利を守っていると。そういうことになると思いますね。なるほど。ちょっとね、質問大会になってあれなんですけども、はい、ちょっと気になるんで、提出しても採用されない脚本はノーギャラですか？基本的にはノーギャラです。おはい。おはい。で、最初からギャラがもらえるか分かっている企画書とかプロットの仕事も、中にはありますね。あ、はい、そうなんですね。その企画出すだけで5万円ですみたいな。ね、中にはね、プロットライターって方が実は世の中には実はいて、あんまり出てこないんですけども、企画書とかあらすじだけを専門に作る人、書く人がいるんですよ。まあそういうのが得意な人がいるってことですね。そうですね。シナリオよりも企画書とかプロットを作るだけのために書くだけの人。で、通ったら通ったでもっと偉い人がシナリオを書くとか、そういうこともあるわけです。もっと会話をかける人が書くっていう。そうですね。で、基本的にはやっぱり企画書とかプロットでも、そのプロデューサーも自分で書いたりするんですけども、企画を、ね、通すために必要なんですよね。おうん、スポンサー、ね、集めたりとか、そういう場合で必要なんですけども、プロットライターみたいな人は、最初からあらすじだけを書いて、まあ、本当にわずかですけどもギャラをもらっている人もいるみたいです、ね。まあ、大量に作れるからギャラが少なくても、まあ、やっていけるんでしょうね。まあ、でもね、やっぱりシナリオに比べると本当に収入面では大変だと思いますよ、プロットライターの方って。まあ、ね、よく食っていけるかの話にね、近づきそうなんですけれども、はい、その前に、やっぱサザエさん、これ気になるのは、サザエさんとか話作れって言われてもネタかぶりまくりそうっていう。そうね、サザエさん、僕もう実は3本しか書いてないので、あんまりサザエさんについて、まあまあそう。偉そうに語れないんですけども、本当に最初の、プロフィールにある最初の、1% ぐらいの部分、だけでも、なんかもう全部時間が終わっちゃいそうですけども、サザエさんはネタがかぶっても、大丈夫なんですね。なんで？ね、もう同じネタを延々といつものサザエさんを安定して書き続けるってことが大事なので、はい、逆にそれを書けるってことが大事だと思うんですね。いつもと違うサザエさんを書いちゃうとダメなんですよね。はい、なるほどね。ちょっとあれ、なんか今日のサザエさん変だぞって思われちゃうとはいはい、ダメなんですよね。わかります。はい、そうです。でも、それで僕思ったんですけど、ウルトラマンとかプリキュアも被りそうじゃないですか。それはどうなんですか？まあ、でも、プリキュアは毎年あれシリーズと登場人物が変わっていくので、なんだかんだ同じような話はね、テーマとか、同じようなモチーフとかの話はいっぱいあると思うんですけども、キャラクターが違うとね、やっぱり話の作り方とか展開は、見え方は全部変わるので、あ、そっか、まあ、キャラが違うとね。ウルトラマンもそうなんですよね、はい。基本的に毎年違うキャラクターと設定に変わるので。まあ、明るかったり暗かったりね。まあ、で、同じ怪獣が、やっぱり人気怪獣が何回も何回も再登場するのが、はい、ウルトラマンシリーズの特徴なんですけども、出てくるたびにやっぱり違う設定だったり、違う背景を背負ってたり、はい、まあ、工夫されたりするのでですね、まあ、そこは、被っても、逆にそこから新しい、まあ、可能性っていうのは作れると思うんですよね。じゃあ、かぶってても見てる側はそんな気づかないというか、設定が違うから分かんないっていうことなんですかね。まあ、そこは、はい。ですね、質問で、一日の流れが知りたいっていう。一日の流れ。それ僕も気になりますね。脚本家の一日の流れ。まあ、朝何時起きですか？はい、僕は8時、9時ぐらいに起きて、はい。はい、朝食食べて、
まあ、これね、1日の間に、はい、あの打ち合わせがあるかないかで全然違うんですよね。あ、じゃあ、はい、どっちに打ち合わせある日ない日どっちが多いんですか？半々ですね。半分ぐらいは打ち合わせがあったり、他の用事があったりしますね。じゃあ打ち合わせある日で言うと、はい、打ち合わせがある日で言うと、まあ、大体打ち合わせってあのお昼とかお昼過ぎぐらいから始まることが多いので、はい、まあそれであのそれまでに頑張るっていうあのね、一日の流れって毎日違うので、実はあのねルーティンではないんですよ。あの全てはね、抱えてる締め切りに向かって逆算して、隙間時間というか逆算してどこまでにシナリオとかプロットをかけるかってことを、その都度その都度、逆算して仕事をしているので、うん、あのものすごい仕事をする日もあれば、終わって今日は何もしない書かないっていう日もたまにありますし、いろいろですね、バラバラですね。じゃあその小説家の方ですと、うん、午前中だけ書いてますとか、うん、いますよね、夜だけ書いてますとかいらっしゃるけど、うん、はい、脚本家の場合はそれどころじゃないみたいなことなんですか？まあもう小説家の方はね、僕そういう尊敬するんですよね。毎日決まった時間に書くっていうじゃないですか。漫画家さんとかもそうですよ。1日に2時間とか3時間しか書かないとかじゃないですか。僕無理なんですよね。いや、普通。1日2、3時間で書けないんですよ。そんな完全都合よくアイデア出てこないので、アイデアがスムーズに出てくれば、まあ、すぐ書けますし、出てこないと延々と1日中粘ってもはかどらないこともありますし、うん、そうですね。じゃあ書いてる時間って平均、はい、平均時間何時間ぐらい書いてるんですかって言われても困る感じ。困りますね。自分でも把握してないですね。あの要は考えてる時間とパソコンに今開いてるけども、はい、手が動いてないっていうものは書いてるってことになるのかどうかってことですね。書いたり休んだり、書いたり休んだり、テレビでなんか違うアニメ見たり、はい、でまた書いたり、そんなあのちょっと日によってバラバラですね。へ、うん、徹夜もね、たまに締め切りによって徹夜もしなきゃいけなかったりとか、はい、まあ、そういう日によってかなりその仕事時間っていうのが。バラバラです、ね。掴みどころがない感じですね。本当にでも若い頃は本当にぶっ通し24時間書いたりしましたね。まあ、なかなかもうめったにそんなことないですけども、もう本当に間に合わないんで、寝ないで、今日の昼から翌朝の昼まで書き続けるんですね。そうしないと終わらないぐらいの、はい、分量だと締め切りが翌朝の昼だったりすると、出来はともかくとりあえず書いて、送らないと間に合わないみたいな。で、送ってプロデューサーとか監督とかが見るって感じ。そうですね。はい。それにまつわる話で、演出家監督役者とセリフで揉めることはありますか？あるとしたらどっちが強いとかありますかっていう。これまた揉めるっていう問題がちょっとね誤解が入っちゃってるんですけども、基本的に書いたものを、プロデューサー、はい、監督、あとまあ、シリーズ構成がいればシリーズ構成で、はい、まああともっと言うと例えばスポンサーの方とか、はい、まあ、広告代理店の方とか、はい、皆さんで打ち合わせをして脚本を修正したり調整したりしていくので、その場で意見の食い違いあってもみんなで意思統一していくので、はいはい、その決定校になったものを巡って揉めるってことは基本的にはないわけですね。もう決定校は決定校 で、うん、そうですね、あとはまあ役者さんがまあアドリブでいるかいないかみたいな。まあそうですね、決定校になったらあとはもう監督現場のものなので、うん、まあ、それは役者さんが言いやすいように変えることもありますし、監督が現場で、うん、あ、このセリフやっぱいらないやとか、ちょっともう一言足してみようっていうふうに、まあ、変わることもたまにありますし、うん、はい、まあ、それも監督とか現場によりますけどもね。でその揉めるどっちが強いとかってあるんですか？その例えば打ち合わせの場で、どうですかね、スポンサーが強いとか監督が強いとか、それもいや、もう作品によるんじゃないですか。あ、いや、それはね、もうその役者歴何十年の大ベテランのね、超一流の声優さんと、デビューしたばっかの新人監督どっちが強いかっていうの、まあまあそうだね、確かにね、はい、そうね、その橋田壽賀子先生と新人の役者どっちが強いかとか、そういうのが分かんない。いやー、絶対橋田壽賀子先生ですね。まあ、それは一目瞭然ですけど、なるほど。はい、ウルトラマンのようなおもちゃ主義の作品はどうやっておもちゃをシナリオに落とし込んでいくのでしょうか、はい、ウルトラマンもね、最近いろんな武器とかありますから。そうですね。はい。まあ、おもちゃをまあ好きになることですね、うん。はい。おもちゃを好きになって、はい、でも、うん、好きになったら落とし込めるもんなんですか？基本的にでも、どうやって出すかってことは、やっぱり、自分が面白いと思って出さないという意味がないので、うん、よく打ち合わせ の席に、はい、他の脚本家の方がおもちゃとかいっぱい持ってる方がいて、はい、ただこの世界にはどんな怪獣が出ますよって決まってたら、はい、怪獣 のソフビとかを持ってきてくれたりして、なんかそれいじってみんなでこのクライマックスこうなってこうなってみたいなことを本当に子供の頃の遊びみたいにみんなでそうですね、はい、遊びながら考えたりするんですよね、はい、構成を。それは結構楽しいですし、そういうことを楽しみながらやってます。なるほど。はい、あとやっぱりごっこ遊びが最近、変身のバンクっていうのが長いですね、はい、最近。変身の、はい、バンクってバンクっていうのはつまり毎週同じ映像で変身するの、はいはい、やってますね、はい。プリキュアとか、ね、はい、2、3分ぐらい多分5人変身したら。最近、ね、はい、歌って踊ったりするんですけども、まあ、それも子供たちが乗って、
ってやってもらえるように多分工夫されてるので、まあそこにスムーズに話が入っていけるように、まあ話をその変身シーンとか戦いのシーンに、まあ入っていけるように逆算して作るっていうことですね。うん、まあじゃあなんとか遊びながらやれば なんとかなるなんとかなるかどうかわかんないですけども、はい、ちゃんと僕は愛を持ってやってますという宣言でした。はい、俺ちょっとなんか、マニアックなあれですね。脚本の内容が変わりすぎてテロップで名前出さないこととかはありましたか？はい、いや、僕はないですね。あとやっぱり基本的には、ね、変わる場合は、打ち合わせでその直しをするので、そこからさらに大きく直るってことは、まあ基本的にはほとんどまずないと言っていいと思いますね。で、まあこれ脚本家によると思うんですけども、僕は変わった方が面白くなったことが多いんですよ。変わって監督とか現場とか役者が変えたっていう、でもそんなに大幅に全く違うものになったことはないですけども、だいたい変わる場合ってね、ちょっと変わるっていうとよくないんですけども、基本的に膨らむんですね、はい、芝居が膨らむことが多くて削られることよりも膨らむって特に特撮とか、場合って、アクションとか、ミニチュアの特撮とか、まあ、いろんなシーンで行間が膨らむんですよね、でそれはこちらが考えてる以上のその映像になることが多いので、僕は変わってやったって思ったりびっくりすることが経験上多いので、それで名前消してくれってことはまずないですね。じゃあね、アニメとかだとね、そんなに撮影で膨らんだりはしないと思いますけど、まあまあまあ、特撮ならではみたいな、そうかもしれないですね。ですね。はい。ウルトラマンとか破壊が多いとスポンサーを意識して〇〇は壊しちゃダメとかあるんですか？壊しちゃダメ。なんかダメする NG とかあるんですか、はい、そのプリキュアとか。まあでも基本的には子供番組なので、暴力的な、言葉は使わないように。あ、言葉ね、言葉遣いですね。死ねとかバカとか、クソとかは言わないですね。おお、はい、確かにそこは、ね、そういう乱暴な使い言葉の使いは基本的にはプリキュアも、ウルトラマンも多分この戦隊とかもそうだと思いますけども、ぶっ殺すとか絶対言わないと思いますね、今は。はい、ここはなんかそういうルールが表があるわけでもなく、はい、まあなんとなくみんなの共通認識としてそういう番組になっているということですね。子供番組なのでね。スポンサーを意識して〇〇はダメとかないですかね、はい、その例えば、何チョコレート嫌いとか言っちゃダメとか、なんか分かんないですけど、光るパジャマとかは破っちゃダメとか、まあ、例えばでもスポンサーで車の会社がついて、はい、劇中に車が主人公たちが乗ってる車が出てきたりすると、はい、その車がドカーンってぶっ壊れてひっくり返ったりして、お、使えねえよこれとかってダメですよね。あ、まあ、はい、まあ、そういうことはありましたね。ちゃんと車は活躍、ちゃんとスポンサーの車だったら活躍するようにかっこよく乗って活躍するっていうのは、そういう配慮は当然ありますね。あとその辺は打ち合わせで、まあ、スポンサーの人とか、代理店の人がまあ言ったりする感じですか？まあそうですね。まあ、あとはその書いたものに関して、後でまあ、こうしてくださいっていう意見が。まあ、来たりとかもね、ありますけれども。なるほど。ですね、あ、ちょうどね、まあ、このチャンネルは大体いつも30分ぐらいで終わるんですけども、はい、ちょうどもう終盤になりました。いい質問が来ております。はい、シナリオの勉強ってどうするんでしょう？プロットは面白いのに、セリフが弱いとか、伏線の張りかかったとかっていうね、勉強について来てますが、先生どうですか？勉強ですか？はい。もう、でも、勉強の仕方も含めて、今、もう無限にある、ですよね。無限にはそんなあるもんですか？いや、あると思いますね。だって、YouTube とかで見るんですか？ YouTube で、YouTube はないかな。動画、ネットでだって書き方ね、今載せてる方も大勢いると思いますし、あとはシナリオ学校も、まあね、いっぱいあります、大学も専門学校も、シナリオセンターとか、そういうシナリオ学ぶ場所もいっぱいありますし。まあ、大体日本大学芸術学部に、映画学科、脚本コースですもんね。あと、まあ、シナリオの専門書、書き方の本みたいなものも、特にハリウッド、海外のものが今どんどん翻訳されてるので、すごい膨大にシナリオ書き方の方はありますので、書き方の勉強の仕方がわからないって人はそもそも調べてないんじゃないかなと思いますけど、こんなに情報が溢れてる時代はもう今ないんじゃないかってぐらいに、書き方は山ほど勉強できると思うんですよ。それは、ね、伏線の張り方とか、まあ、セリフの、ね、印象に残るセリフの書き方とかあるんですか？まあ、でもそれピンポイント言われるとそれがどこに書いてあるかって言われると答えるんですけども、いやもうね、膨大にシナリオの理論書もありますし、はい、いや、いろいろね、勉強の仕方はね、いっぱいあるので、本当にシナリオ勉強したいと思うなら、自分でぜひ
調べていただくとですね、いろんな道がありますよっていう。おー、そういう時代なんですね。はい、そうですね。それは小林さん自体からも、じゃあ一応あったってあった。そうですね。まあ、20年ぐらい前だと思うんですけど。はい、ありますね、まあまあ。はい、で今さらにね、どんどんとね、増えてると思うんですよ。ね、そんな中、はい、シナリオのなんか教室みたいなのやってらっしゃるってことらしいんですが。そうですね。あ、なんか自然な感じで、ありがとうございます。はい。はい、私は今、シナリオランドっていうですね、はい、DMM で、シナリオランド。はい。はい、オンラインサロンっていうものは、ご存知でしょうか？オンラインサロンってね、キングコング西野さんとかね、堀江貴文さんとかやってるオンラインサロンの、はい。脚本家バージョンみたいな感じですかね。そうですね。はい。うん、ちょっとこちらにですね、はい。シナリオランドっていうんですけれども、はい。こちら、私ともう一人、アニメのプロデューサーの方ですね、高立さんという方と二人でですね、主催している、オンラインサロンです。で今、会員が70名ちょっとぐらいいるんですけれども、はい。で、何をやってるかと言いますと、はい、毎月1回ですね、ゲストを呼んだりして、それゲストは脚本家だったり、監督だったり、まあ、もっと言うと、アニメの絵コンテを書いてる人だったり、はい、アクション監督だったり、まあ、いろんな人が出てくるんですけども、いろんな方をお呼びして、シナリオの勉強だったり、ワークショップみたいなことを、まあ、月1回やって、で、オンラインサロンなので、オンラインでもですね、24時間毎日、はい、僕と、その主催の小田さんと繋がっておりまして、あともっと言うと、会員同士で繋がっておりまして、会員限定のページで、僕がシナリオのちょっとした裏話だったり、はい、コラムだったり、まあ、あと情報ですね。こんな、情報が、シナリオ募集情報がありますよ、みたいな。ああ、そういうコンテストだったりとか。はいはい。まあ、そういう情報のやり取りみたいなものも、うん、やり取りできる会員限定のページがあったりなんかして、はい。そういう、まあ、活動を、2年ほどですね、今やっております。はい。あ、それは今からでも加入できる？これ、いつでも、24時間、365日、いつでも加入。できます。本当、はい、今この配信してる YouTube チャンネルはね、今日一回途切れちゃったんでね、書いてないですけど、あとリンク貼ってきますんで、よかったら確認してください。月1800円。来月から1900円になってしまうんですよ。増税でですね、1900円になってしまうんですが、はい、はい。あと、1時間ね、30分ぐらいで、はい。はい、10% の時代になりますが、はい、お急ぎの方は、1時間30分以内に。はい、していただければと思います、はい。これ別に脚本家にね、なりたくないっていうか、なりたい方以外も楽しめるように僕工夫してまして、うん、はい、それはアニメとか特撮がどうやって作られてるのかとか、うん、はい。まあそういう業界の人とつながったりしたいとか、うん、別の業種なんだけども、まあそのシナリオを通して勉強したいとか、そういった方も中にはね、一部いらっしゃったりして、いろいろ交流して、イベントをやってるという。状況です。なるほど。といったことでですね、お時間もね、はい、もう30分過ぎましたのでですね、はい、脚本家は食えるのかっていう質問に対しての答えで言うと、はい、一部しかいないだろうって話なんですが、あまりその辺の話できなかったんですけど、大丈夫ですか？そうですね、その辺の話はもしかしたら出るか出ないかわからないんですけど、はい、先ほど出たシナリオランドっていうところでですね、私も今度ね、登壇させていただいて。実はね、はい、そうなんですね。山田さんをね、今度お呼びして、はい、まあはい、脚本家は、まあ、食えるかっていうことがメインではないんですけども、はい、ちょっとお金の面をですね、はい、ぜひ、山田さんにお願いして、はい、まあ、そういった、はい、お金の面のイベント。そうですね。はい、脚本家、もしくはフリーランスの、お金についての、まあ、困りごとに関しての、はい、まあ、山田さん教えてください、はい、イベント、はい、やりたいと思います。なんか事前の打ち合わせで、うん、その僕、はい、今日は脚本家目指してる方が多いと。で、じゃあだってね、ちょっとどれぐらいかってなった時に、なんか最終的に年収200万あるかないかみたいな話になって、うん、じゃあその年収200万あるかないかの人向けに、ちょっとじゃあ講演させていただきますみたいな話に、まあ、なったんで、うん、はい、まあ、食えてないとそんな感じっていう。まあ、まあ、もっと食えてない人はもっとね、少ないんでしょうけども。まあ、でもね、皆さん他の仕事と兼業していたり。そう、兼業が多いんですか。まあですね、多分だから脚本、業の収入だけに限定すると一体皆さんどれだけ収入になるのかはね、うん、分かんないんですけども、はい、なるほど、兼業ってことであればね、参加しやすいとね、チャレンジしやすいと思いますので、うん、脚本家に興味を持たれた方はぜひですね、シナリオランド、ともども、いろいろ頑張っていただければと思います、はい、こちらのチャンネルではですね、こういった小林雄二さんのようにですね、素敵なゲストをお呼びしたり、まあ、あとは会計の話とか、まあ、ビジネスの話とかしたりしなかったりしておりますので、よかったら、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。こういったアニメ特撮の話もね、時々していきますんで、よかったらまたお越しください。今日は本当にありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。最初すいませんでした。すいませんでした。ごめんなさい。